アジアで空前の大ヒットを記録した中国ナンバーワン時代劇がついに上陸。五大聖火によって統治されていた時代、一面の湖に囲まれ、ジャン氏の養子として育てられた陽気で自由奔放なウェイ・ウーシェン。戒律を重んじる蘭氏の第二講師にあたるストイックで寡黙な蘭婉寺。蘭氏で開かれた座学で正反対な二人の若き戦士が出会った。ランジャン、ビワだ。えい、いらぬ。飲むかい。よかり中は禁止だ。あ、俺たちこれで恨みっこなしだよな。離れていろ。俺はこう思ってる。己が認めた奴とは友達になりたいと。断る。ラン・ワンジーに嫌われているのになぜちょっかいを出す。まさか。聞いてくれ、俺はランジャンにも弟子たちにも好かれてる。このウェイ・ウーシェン、心に恥じることなく義に生きられるように。そんな二人の関係に変化が。ランジャン、最近に行くなよ。驚きだよ、ラン氏の弟子の同僚の狭さには。くだらん。あ、おい、くだらんってなんだよ。誰のことだよ。距離を縮めつつあった二人。しかし、罪なき人々を守るためウェイ・ウーシェンは苦渋の決断をする。奴らを守るお前を私が守れるか。守れないなら捨ててくれ。早く逃げるんだ。ウェイ・ウーシェンが裏切った。これよりウンムジャン氏は奴と縁を切る。ウェイ・ウーシェンを止められず葛藤するラン・ワンジ。世の出来事には全て定められた決まりがあるのか。そのような決まりはない。物事の真理は白黒だけで断じるのではなく、心に従うべきだ。あるものを運心不知所に連れて帰りたい。彼は望まぬだろうな。術を御すことができるだろう。問題はないはずだろう。ウェイ・ウーシェン、死ぬがいい。シェンシェンは生まれながら持つその屈託のない笑顔と朗らかな表情で、たとえ辛くても気に留めない。どんなことが起きても楽しく乗り越える。行く道は違えど同じ義に生きる。強い絆で結ばれた二人の激動の運命を描いたブロマンス時代劇。